見てつよ選手権優勝女子チームとエキシビジョンマッチ、というわけで見てつよ選手権女子優勝チームのチーム寄せ集めの皆さんです。優勝おめでとうございます。優勝おめでとうございます。ネームセンス誰が決めたんですか。親です。バラバラのチーム。でも寄せ集めて見事優勝したということ。それはすごい。北海道のね、ここにいるみんなは結構活躍している選手たち、もちろんあれですよね、全中とか行ってる子たちも全中。おお、3人、4人、3人、上げろ上げろ、4人行ってるというわけで、それは強いよね。それはすごいですね。それは寄せ集めたら勝ちます。それは強い。で、今みんな中学校3年生。はい、ということで、まあ、これこの後に次高校1年生になるということで、まあ、今それに向けてね、こう勉強だったりとかいろいろ大変な時期なんですけど、ちょっと今日はテニスを楽しんでいきましょうということで、ウッチーマックスペアとチーム寄せ集めの皆さん、今日7人いるんで4試合ですね。はい、はい、っていう感じで4試合長い。準決ぐらいまでは行ってますね。確かに。ファイブですか、セブンですか。あ、どっちで行きますか。決めちゃうかね。セブンベイで。おお、じゃあセブンで行きましょう。長っ。じゃあセブンゲームで。塾長が怪我しないことをみんな願っててください。よし。はい、というわけで、エキシビジョンマッチ、はい、やっていきたいと思います。それでは、早速やっていきましょう。どうぞ。
Thank you.
というわけで皆さん試合ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。結果は結構頑張りましたね。16対1 1ゲーム、はい、取られたというか普通に強かったんで、はい、めっちゃ真剣にやってました。はい、なんで体力がちょっと心配だったんですけど、マジでみんな強くて手を抜いては全然できない。ウッチもサブとかも普通に打ってましたし、普通にやってました。ちょっと大人じゃなくて。はい、というわけで今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、塾長としてもですね、やっぱり男子も女子もなんですけど、北海道から全国で勝てる子が出てくるととても嬉しいなといつも思っていますので、それぞれ行く先は違うというふうに聞いてるんですけど、まあ、こうやって一緒に、ね、寄せ集めで集まったメンバーですし、せっかくこう見てつよとも一緒にやれたので、それぞれ行く先は違うんですけど、僕とウッチーもずっと応援していますので、また高校の大会とかで会った時にはぜひ声かけてくれると嬉しいなと思います。じゃあキャプテンから高校に向けて一言意気込みお願いします。日本一目指して頑張るぞ。頑張ってください。応援します。応援してます。はい、というわけで初戦バッチこれで終わりたいと思います。それでは皆さん、また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。